今消えた。今、道徳、老子道徳教の、ね、冒頭のことをね、こう言ってますけど、これは大事なんですね。また後で出てきますけど、道の道とすべきは常の道にあらずっていうことで。A way you can call it way is not the great everlasting way. Great everlasting way. で、名の名とすべきは常の名にあらず。A name, you can call it name, is not the true unchangeable name. これはこの訳はですね、英訳はちょんまげの、なんだっけ、いっぱい訳してる人から持ってきてるんで、一般的な中国人が訳した英語と違うんで、こっちの方がわかりやすいかもしれませんので、ちょっと持ってきましたけど。七期は天地の始め、七るは万物の母。There was no name when the world was created. After all things were created, they were named. ね。故に常に 無欲にして、その名を見、常に有欲にして、その、これ劇を見る。劇ですね。だから、so if you are disinterested, you could see profound form of all things. だここがミソですよね。disinterested っていうことだ。知りしよくない。if you are disinterested, you could see profound forms of all things. ものを見れる。道が見えるとですね。if you are greedy, 貪欲であれば、you can see only surface of them.ね、有欲にしてその劇かな、劇を見る。この両者は同じ木に入れて、しかもなおことにする。The source of both of them is the same one. It named it deep mystery. 同じ木をこれを弦と言う。mystery. 弦。And the further source of the mystery is the producing all phenomena.And things of the world. その弦の、また弦は、宗教の問題。だから、further of the source of the mystery is producing all phenomena and things of the world. 物の世界、現象を、もたらす。この、ミステリー、神秘ですね。この神秘の源、further source の源が、世界の物事、現象を導き出す。だから、ここで言ってるポイントはですね、disinterested, 私利私欲のない。If you are disinterested, you could see the profound forms of all things, great everlasting way をあなたは見ることができる。道というのはそういうことですね。有欲であると、欲があると、物事は見ることができないと。そういう。この道徳教。まあ、わかりやすいようでわかりにくいですね。こういう信仰じゃ役を出したけど、まあ、どっちでもよかったんですけど、まあ、これが道だと言い表せるような道は偉大なある、普及の道ではない。これが名だと呼べるようなのは真実不明なではない。大地が作られた時には名など存在せず、万物が生み出され、後にそれらは名付けられたので、だから無欲な心を持って知る欲をなくせば万物の深淵なる姿を見ることができるだろう。欲望の虜のままではグリーディーですね、万物の上辺の姿しか見ることができない。これら万物の二つの姿はそれぞれ名前は違いど同じ一つの根源から生じている。その根源を弦、ミステリー、ディープミステリーと私は名付けたが、その弦の弦、ミステリーのさらに弦、神秘を生み出す源はこの世の源、神秘、この世の源、全てはそこから生み出される。生み出されるさらに神秘からこの世の全てが生み出されていると。だから、要するに私利私欲の心があれば見えるということですね。それがあとこの中で、後で出てきますけど、クイーンマザーオブザウェストっていうのは、
ちょっと説明した方がいいと思いますね。西王母って言うんですけど、中国で古くから信仰されている女性ですね、女神ですね。陸上時代に道教が成立すると、西王母はかつての人痘重神、人の頭、獣の体の鬼神から天界の美しき最高仙女へと完全に変化し、不老不死の仙洞を管理する、あでやかにして霊の優しい、麗しい天の女主人として絶大な信仰を集めに至った。王母への生贄を選ぶ役目だった怪物は青鳥も、西王母が縁を開く時に出す使い鳥という役ところに姿を変え、やがては青鳥といえば知らせ手紙という意味に用いられるほどになったのである。前漢の武帝が長生を願っていた際、西王母は天上から降り、3000年に一度咲くという仙洞七花を与えたというウィキペディアですね。これが西王母。あんまり知られてませんよね。それからもう一つ出てくるのはですね、パドマサンババ。パドマサンババ。その左側の写真ですね。パドマサンババは8世紀後後半頃、チベットに密教をもたらした人物。チベットやブータンでは、グルリンポチェってのは時々聞きますよね。グルリンポチェとして知られている。チベット密教の開祖であり、ニンマパと呼称される宗派の創始者である。このニンマパとはチベット語で古い宗派を意味し、コハとも訳される。これがチベット仏教における最初の宗派であることによる。チベット仏教ってのはやっぱり普通の、多分今現在残ってる唯一の、なんていうのかな、スピリチュアルな、あれですよね。これ本当にスピリチュアル、般若心経みたいな、こう、生きてる世界なんだけど、死んでる世界をこの人たちは知ってるみたいな、そういう修行をしてるんですね。スピリチュアルですね。それをちょっと続き出てきますので、ちょっと見てみましょうか。スピリチュアルですね。あと、その後、ジェイド・エンペラー出てきますけど、玉皇大帝って、玉帝って言うんですけど、中国道教における事実上の最高神で天界の支配者であり、その下の地上地下に住むあらゆるものを支配者。玉帝っていうのが出てきます。ジェイド・エンペラーってことで出てきますから。これも道教。これは今中国ではね、道教を祀ってるうちはないですけど、台湾どこの字もこう道教まるまるってこの玉帝が出てきますね。はい、皆さんこんにちは、海野です。今日はですね、海野塾の、研修のプログラムをご紹介したいと思います。で、こういうふうなホームページありますけれども、ぜひですね、一度中身をご覧になっていただきたいと思います。今日はブーキューブさんのスタジオに来て、この収録をしておりますので、中身はこういうふうになってて、今最近ホットなね、グローバルリーダーの定義など書いております。で、特に経団連が作成しました、留学すれば英語ができて専門性を持つというだけではですね、グローバルリーダーになれないと、ここに書いてありますようにですね、仕事ができる、専門性を持つ、英語ができるだけじゃなくてですね、私どもの塾ではリベラルアーツということ、それからもう一つは孫子の兵法、さらにはですね、日本の歴史というものを合わせて教えることによって、皆さんが海外の欧米の方々と、もしくは華僑圏の方々と正々堂々と渡り合えるような人物を育成しようというふうなことを考えています。ここに次のスライドが出ておりますけれども、ここに書いてありますのはですね、さらに
私どもの宇野塾の中身につきましてはですね、欧米の資料しか使っておりません。また実際に宇野塾は英語でやっておりますので、まあ、英語の講師がこう話しておりますけど、隔週はですね、日本の歴史をまだ教えてますので、隔週の午後はですね、日本のプログラムをしております。で、以前はこれ有料だったので、今はですね、実際に会場費も取っていただいておりませんで、毎回5000円ということで、朝9時から午後5時までやっておりますので、ぜひ皆さんですね、ご検討の上ご参加いただければと、まあ、英語のできない方もですね、各週の午後こういうふうな検証をしておりますので、ぜひご参加いただければというふうに思っておりますので、よろしくお願いします。で、ここにさらにですね、グループ討議とか実務の勘どころを教えるって書いてありますけど、まあ、実際には私が10年ほどですね、欧米の新聞とか雑誌等をですね、集めてきた、もともと英語のベースでございますので、そうしたものをですね、50セッションのテーマに分けて資料作成をしております。まあ、そういうことで、世界のオペレーションもしくはカントリースクールも含めてですね、しかも世界のトップの方々に対してもいろいろな分析とか洞察をしてですね、議論をしております。そういったことも含めてですね、今後ともよろしくお願いしたいと思います。で、以上で私の挨拶を終えますが、まあ、今回のこのビデオの収録にあたってはですね、VKIVさんのスタジオをお借りしてですね、お時間を頂戴して、まあ、このビデオを作成させていただきました。よろしくお願いします。どうもありがとうございました。